めっちゃ綺麗。今から行くとこどこですか？ぼっか。ぼっか？うん。ぼっか行くの？行くの。行くよ、ぼっか行くの？うん、ぼっか行くの。じゃあぼっか行くか。うん。しょうがねえな。レッツ、ぼっか。おはようございまーす。おはようございまーす。ジャパニーズポーター始まりました。ゆっくりすげえ。どこで映ってる？ゆっくりおーい、あ、捨てる捨てる、おーいって、おーい、ゆっくりうわ、これ新しいよ、このジャパニーズポーターは。イッサも、あ、イッサ映ってる、イッサ映ってるよ、これ新しいぞ、このジャパニーズポーター、マジでいいじゃん、いいね。ゆっくり、今日どこに来た？うん、ぼっか、うん、ぼっかだね、ぼっかに来たんね、うん、そうなんです。今日はね、ゆっくりはぼっかになりに来ました荷物になった。まあ今日のコースは山の花に行って、うん、山の花からちょっと行くだけの、うん、まあ、ゆゆのリハビリ、私のリハビリ、リハビリというかゆゆのトレーニング、あの頃を思い出すみたいな、ね、そうそう。でも一歳背負ってるからね、2年前を思い出すぐらい。一歳今何キロ？9キロぐらい。9キロだ、うん。で、今、ゆっくりが12、3キロ、12とかかな、11とかかな、いい、ね、あ、ゆゆ、あそこの売店に行ってこよう。売店にね、これはい、もう、完売しちゃったので、そう、鳩町峠の販売してる拭いは完売したんで、ちょっと納品ができないので、そうそうそう、オンラインショップでってこと。オンラインショップのみで。もう本当だ、サインしてあるね。そう、うわ、行く、うわ、おって隠れちゃってる。ゆっくりね、うん、でももう霜溶けてるわ、ゆっくり、もう暑いし、ゆっくり、ここどこ？暑いし、あ、ここどこ？どこじゃないよ、ここ大勢だよ、大勢です。気をつけながら行くからね。危ねえ。うわー、今日やっぱり人が多いです。今日の尾瀬はとても人が多い。ゆくゆく、馬に乗ってるみたいでしょ。ねえ、馬に乗ったことないけどね、乗ったことないけど馬に乗ってる感じ、わかる？ね、俺もそれわかってるんだよ。ゆうはどう？ゆうはどう？でも余裕そうじゃん。うん、大丈夫だよ。今とこ下りだし。そうだね。まあ霜ももう降りてないから。そうそうそうだね。その緊張感はなくなった。ね、ゆっくりゆっくり降りてさ、うん。うん。平らになったらまたいろいろ撮ろうよ。うん、イッサ寝るんじゃねえ？寝るかな？ゆくりの、あの頭がさ、枝に当たらないようにだけ俺注意してあることも。パパ、あれして。うん？ねえ、パパ、ねえ、パパ、あれして。下ろして？うん、もうちょっと行こうか。
ね、こんなのね、言っちゃえばね、もう親のエゴだからゆっくり。もうちょっとでも行ったらさ、下ろしてあげるよ。木道歩こうよ、一緒に。ね。OK。もう飽きたんじゃない、ゆっくり。もう飽きたんじゃない。飽きたか。早くない？でもどう？暑い？なんかちょうどよくない今。まあちょうどいいよ。ね、ちょうどいいよね。じゃあまあ気をつけて、ちょっと。石段を下っていきます。行く、こっから階段ゾーンでーす。階段ゾーン。もう山の花まで、鳩町から山の花まで、1時間くらい行ければいいかな。ん？なに？ぼっか？そう、ぼっか。洗ってる。ゆく、お魚もいるかもしれない、川に。お魚？うん、そういうのも探そうよ、今度。ねえ。今そこに向かっていくから。あと、イモリもいるかもよ。イモリ？うん。見に行こうぜ。ちょうど今くらいの紅葉が綺麗で、草もみじが黄金色っぽい感じ。肩が重いわ。わかる？じゃあちゃんと帳場でさ、休憩しよう。ねえ。ボッカスタイル。肩甲骨が痛くなる。あれだ、しっかり腕こうやって組んでさ、うん、中心を意識して、うん。実は暑くないか。日がさ、差してると結構暑いけど。そうだね。いやでも大丈夫だよ。爆睡ですよ。爆睡。いっさ。爆睡です。気持ちいいよね、こんなところ。いや、行こう。ゆゆはフレームボッカサイズだね。フレームボッカ。フレームのボッカ。ゆゆ最大何キロまで喋るの？違う。わかりません。まあちょっと今度50キロやらってみようか。いきなり？いきなり。まあいきなりやったら30キロからね。自分の体重よりでかいか。いきなりは50キロから行こう。そう、ここさ、ゆっくりとかもさ、歩いてもいいんだけどさ、うん、もし左とかに落っこっちゃったらさ、いやそうだよ、結構やらかしちゃう系だからさ、だから本当に木道からちょっと外れちゃっても大丈夫なところ、うん、だったら下ろしていいかなって感じ、うん、ね、後ろから悲鳴も聞こえるでしょ。びっくりしちゃった。ゆうゆう、そこの帳場で休もう。うん、教えてあげるよ。だいたいいつもね、俺たちここで休むんだよ、所有場所を持ってる人たちは。おお、超綺麗じゃん、私物で。お客さん来るからさ、こっち来て。ここ、ここそう、ここ座りな。よいしょーって肩半端な。ここで肩休めるの。肩半端な。なんかハマった。平気平気。大丈夫だよ。でもここで段差でさ、こう休むの分かるでしょ。うん、どうですか、肩レベル。ん、肩平気。肩レベル、うん、今 5？ どういうことっす？最大どこ？肩レベル5。何？どこ分の 5？ 疲労度5。10分の5。あ、10分の5、もう半分？半分。こんにちは。ウォッカさんも休むとこ大体決まってるからさ。うん。高くて2が下ろせるところ。うん。ゆく、階段を下り切ったところまでちょっと行こうね。これでね。まだ階段が続くんさ。そっからでいいよね、ゆゆ。木道を修復してるとこがあるの、うん、そこから平らですごい安全なところがあるからさ、うん、そっからゆゆ、あ、ゆっくりよ。別に下ろしてもいい
下ろそうかなって。やだやだ、これ帰り乗らないとか言ったらどうしよう。ねえ、ゆっくり動くな。お疲れ様です。お疲れ様です。休みますか、世間話でもしますか。渡辺さんだってそろそろ休むっすよね。でもゆっくりが、ね、降りたい降りたいって。あ、本当、うん、いいよ、完全にもうそこで休もうかなと思ってた。あ、じゃあゆっくり一回降ろそうかな。降ろす、ね、大丈夫、ちゃんと乗せられる。わかんない、ちゃんと乗せられないとダメだよ。確かに。よし、じゃあ自由にしてあげよう、ゆっくり。あ、自由にしてあげるって。よいしょ。あ、いい。あ、そうだ、おせんべいありがとうね。え、あれおせんべい。あ、おせんべい、ゆゆがね。ゆゆちゃん、ありがとう。とんでもないです。あ、ありがとうございます。どうも、見ました。ありがとうございます。はい、すみません。おし、降りるか。なんで山形行ってきたの。あ、全然。あ、違うの。なんかさ、インスタはあの大山ふりのが出てたから、あ、はいはいはい、あの辺のやつかなって見たら山形って書いてあるから。そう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 、なんで山形って、ちょっとあれ美味しいんで、なんかみんなにどうかなと思って。あれ美味しいよ。もしよかったら喜んでた。そうそう、おせんべいディップして食べてくださいね。なんかね、そう、降ります。全然面白いなと思って。そうそうそう、ここ降りるんだ。はい、よいしょ。ちょっと微妙な、よく待って。みたいにこう、ここもうちょっと足がね、うん、足が長いと、こっちにいいよ。いいんだけど。ゆく、渡辺さん。はい、こんにちは。ゆく知ってるでしょ。渡辺さん合ってるよね。ゆくりです。ゆくりです。すごい。あれが。でも絵面には、絵面って、ゆくりだよ、よろしくねって言ってたんだよね。今日どこまで？山の花ちょっと山の花。いや、そんなもんすよ。今日でも人ちょっとね、すごい。あ、らしいですね。気をつけた方がいいよ。第二まですごかったもんね。あっという間。多分第三行くっしょ。多分行くっす。俺らが行く時だったから、もう今日多分相当あの原っぱだからね、気をつけないと結構あれだと思うよ。はまるっすか？うん、詰まると思う。あの絶対変な時間に帰ってくるともう止まるっしょ。はい、そうっすよね。渋滞するよね。めちゃめちゃ今もうどんどん腹っぱ行ってるから。うん、でも二三時だったら結構一番人が多い時ですよね。だってうちは帰る時が一番多分多いから。そうですよね。バス時間もだから10でもどっちかじゃない。遅くするか早くするか。そう、どっちかじゃない。やっぱそうっすよね。ここも詰まるしね。なんか結構子供連れやっぱ多いな。多いっすね。今日すごいちっちゃい子やっぱ連れてる子。え、ああやって背負ってる人たち結構いましたよ。いたいた、うん。みんなやっぱそうなんだね。はい。そうかも。あのちゃんとしたやつつけて。ゆく待ってて。そうね、まあちょっと下りだからな。そうそうそう。ゆく、渡辺さんに頑張ってくださいって。頑張ってねって。ゆく、登って。はい、ゆく行くぞ。群馬ちゃんで行け。そう、レペゼン群馬なんで。ゆく、バイバイって渡辺さんに。バイバイ。お疲れ様でした。はい、ちょっと行ってきます。で、ゆく、パパの手つなごう。ゆく、パパの手伝い、行こう。そこ深すぎて、ちょっとドロドロになりそう。うん。ゆく、そのまま。ゆく、こっち、こっち、こっち。深すぎて。うん、いいよ、いいよ。じゃあ、あっちから行こう、あっちから。うん、そうそうそう、あっちから、木道ちゃんとあるから。あ、やっぱ、ゆくりゴムマットよりも木道派？そうそうそう、木道派らしい。ここから行こう。ここから来てみる。こうやって。はい、手つないで。はい。よくそう行くね。ここが、ゆく膝大丈夫かい？大丈夫じゃない。大丈夫。大丈夫じゃない。よし、行くぞ。ここ階段なんだよ、ゆく。階段？うん。もう、降りるのに多分これ3時間かかりそうだね。ゆく、ここから階段だからパパ抱っこするよ。はい。やだやだやだ。やだの。絶対乗せた方がいい。こんにちは。ほら、階段抱っこするよ。やだやだ、抱っこしないよ。なんで？はい、いいじゃん。お、ゆくりナイス。ナイス。ナイス。危ないわ。
はい、手まだ手しない。わかるわ、その気持ち。ほら、山難しいだろ、歩くの。ほら、手すんじゃん。おいしい。ここないよ。はい、そうですね。信じてますよ。信じてますよ。いいじゃん、ゆく警戒じゃん。まさかゆくりが歩きたいって言うとは思わなかった。ずっと歩きたいよね。そうだよね、散歩好きだもんね。ああ、木道の状態を。ここがダメですよ、ね、なるほどね。でも今ちゃんと木道調査してるんだ。おお、すごいね。さすが YouTube 見てますね。さすがジャパニーズポーターです。根っこがジャパニーズポーターだよ、ゆっくり。そうだよね、自分で歩かないと分かんないもんね。面白いだ。ここが緩いよ、三技能打ってるとここが緩いよって。ちょっと急だったから、ゆっくり行こう。ゆっくりね、ゆっくり。ゆっくり、1、2、1、2、1、2、って感じでね。ゆっくりいつも散歩したい言ってるから、いいんじゃない。よし、ゆっくり待ってね。うん、おい、待つね。うん、おい。おい。お。ゆっくりね、ゆっくり。ゆっくり走んないよ。ゆっくり走んないよ。ゆっくり、ゆっくりね。一二一二一二。そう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 。こんにちは。こんにちは。よし、3.3 キロ中 1.1 キロまで来ました。3分の1です。はい、3分の1です。ゆくまだまだあるよ。うん、怖い、ちょっと高くなってきたね。怖くなってきたね。川もあるよ。ヒヤヒヤだよ。でもやっぱり去年と比べたらちゃんとしっかりしてるね。うん、全然違うよ。うん、結構慎重派だね。よく前見るとね、結構重心ぶれないよ。お魚いるかな。お魚いるかな。魚いるかな。多分ね、
多分いるんだけどね、今日は見えないな。あ、でかっ、いるじゃん、そこに。どこって言えばいいかな、わかる？右側の今さ、今泡がポクって右にあるのわかる？うん、今さ、葉っぱ、オレンジの葉っぱがあって、うん、体育館上に泡があるじゃん、うん、その下。本当わかんない、光で見えない。で、ここここ、ここから見て、ちょうど波打ってるところの挨拶、ここに行くよ、これで行くよ。でかいじゃん、でかいっしょ。どうこれ、でかっ。ゆっくり、わかった？ゆっくり上手になったね、歩くのね。靴をチェックするの、靴をチェックされてます。こんにちは、こんにちは。パパ大変ね。こんにちは。はい、行け行け行け。この写真よくね、めっちゃいい、ね、おい、じゃあ行け、ジャパニーズポーター。脱ぎました。水があるたびに覗き込む、覗き込む、魚がいないかどうか、ね、チェックする。意外さんと全く同じだけどね、水があるたびに、うんうん、お、ここ綺麗だね。お、よく水があるぞ。わあ、この水はスルーするんだね。行くぞ、ゆっくり。行く、すごいっしょ。綺麗？綺麗。ね、超綺麗だね。気持ちいいね。右行こう。あ、ゆく、見て、ぼっかさんが休んでる。ぼっかさん？うん、休んでる。行こう。はい、休憩。どうですか？どうですか？体調どうですか？早いじゃん。どうしたん？
どうしたん？なんかいた？葉っぱよね。葉っぱだね。でかい。でかい葉っぱだね。よく天満湿原、ここ山椒いるかな？いないね。なんかいるね。もう上がってったか。いや、ここ山椒がいつもいるんだけどね。もう上がっちゃってるよ、この時期は。こんにちは。頑張ってね。よくまっすぐ前見て歩きな。はい、パパね、ねえ、ママ、どんぐりいっぱいよ。どんぐり行こう。ねえ。行く、お客さん来てるよ。こんにちは。こんにちは。いさ行ってるよ。行ってらっしゃい。お、ここから綺麗だから、木道。パパ、うん？うん、一緒に行こう。じゃ先行ってます。ママはもう肩が辛くて先に行って多分休憩してると思います。ゆっくり今ママ探してんの？ねえ、ママ探してんの？よし行こうぜ。走んなくていいからね。はいや、お魚こっちいるよ、来て。お魚こっちだよ、ゆく。あ、いるじゃん、そこに。そこいるじゃん。ほら、先パクって言ったよ。ほら、そこいるじゃん、ゆく。ここいるよ。ほら、そこいるじゃん。そこそこ。ほら、そこいるじゃん。見えない？ゆく。あ、いた。ね、いたでしょ。だね。あそこが気持ちいいんだね。あ、行った今。お疲れ。疲れた。変わろうか。肩がね。肩痛いでしょ。なかなか痛いね。足は全然平気だけど。いっささ平気ですか。いっさ平気。飲むよ、ちょっと。ママゆくんも水飲めば。うん、ゆく水飲もう。ある？うん、あるよ。ゆくちゃんも水飲みな。もういいか？隊長、行きましょうよ。あともうちょっとなんだけど疲れちゃった。アイス食べましょうよ。アイスいらない。じゃあラーメン食べましょうよ。いらないの？じゃあ俺にも見に行こう。アンパンマン食べよう。アンパンマン見に行こうかな。最強のアンパンマンが負けたっていう。まあこうなりますわ。イサは？イサはどうですか？あ、大丈夫ですってことです。行こう行こう、連れてって。
行こう。抱っこしたいよ。抱っこする？最強か？ダブル。頑張れ。気をつけてね。あれではビジターセンター行こうよ。ねえ。ああ、到着山の花。1時間40分ぐらいかかったんじゃない。なんか入るか。今日のおやつに。ジャパニーズボーターコーヒーを持ってきました。いい群馬ちゃん遊んでるの。あとこれ渡辺製菓のチョココロネとカスタードパン、そして大和市りんご園のりんごチップル。一緒いいね。ね、コーヒーちょっと入れてきます。それ渡辺製菓のチョココロネパンだよ。チョココロネパン、チョコから行ったね。うん、チョコかけたいんだね。あ、もうちょっと前に席やろうか。ゆくゆく待ってて。あなたシェフみたいにしなくて。寒っ。日陰寒いね。おいしいクリーム、うん、めっちゃ食うじゃんゆっくり。俺リンゴチップル飲もう。飲もうじゃない、食べよう。食べる、うん、食べる。しなこさんの、そうしなこさんの。あ、おいしい。あ、ゆっくりチョコまみれ、うんうん、食べる。あ、超うまいじゃん、リンゴ。うん、おいしいね。これ、ポターコーヒー。メルカド。赤ちゃんも。赤ちゃんもね。お腹減った？もう一回やった。あ、食べればカスタードパン。あれ、エズラ一人。あ、まだいるんだ。いってらっしゃい、お疲れ。何歳エズラ？27歳。年下なんだよ。うん、年下。落ち着いてるね。ふーね。うん、美味しいよね。これいいね。パパも水飲みたい？うん。水飲みたい？うん。持ってくるわ。行く。見て、水持ってきました。群馬ちゃんです。いいじゃん。それどこに売ってんの？これワンカップ。ワンカップ？お酒？うん、お酒のワンカップの。じゃあ売ってたら買おうよ。ね。ゆくりのコップにする？ゆくりのコップにする。行く。群馬ちゃん。ね、今からちょっとオゼロッチのさ、バターチキンカレー食べ行こう。チキンカレー食べたいよね、ゆっくり。ね、カレー食べよう。またかったな。やってっかな、さっき挟んだよね。ゆっくりはそこで寝るの？イッサここで寝てるから、イッサの隣で寝れば。ゆっくり、ゆっ
ゆくりもここで寝な。ほら、椅子の横でさ。ほら、どうぞ。この上、この上。この上で寝れば。うん。いいね。気持ちいいね。ちょうどいいね、今日ね。おやすみ。昼寝だ、昼寝。何？イサさん寝ちゃったね。イッサ爆睡です。ゆっくりは？いや最高でしょ、ここで寝れんの。よっ、おせかはら、ゴー。ねえねえ、ん？ねえ、何やば？わかんない、行ってみよう。行ってくぞ。イッサ起きてるじゃん。起きてます。さっきまで寝てたね。ね、気持ちよさそうに。行くゴー。来たよ、ついに。おぜがはら、おぜがはら来たよ。来たよ。ママもう行っちゃっていいよ。シュッシュッポッポ、ガンガン行け。行っちゃいますよ。頑張れ、ゆっくり頑張れ。ゆくちゃんが寝ちゃいそうで、ぐんまちゃんがおっちゃいそう。え、もう寝寸前？いや、もうね、寸前ですね。頑張れ、ゆっくり。あそこのベンチも待ってるな。こんにちは。いや、あそこのベンチやっぱ埋まってるわ。今日お客さんすごいわ。先まで行ける？ん？逆さ火打ちくらいまで行ける？うん。逆さ火打ちも結構すごいね。あ、ベンチ開いてきたね。どうする？あそこまでにする？ゆうの体力的にどう？今そこにさ、お客さんいるじゃん。うん。そこまでにする？どこまでがいいの？いや、どこまででもいいよ、ゆうゆうが。ゆうゆうが行けるところまで。行きたいところまでだし、行けるところまで。逆さ火打ちはね、あそこの白樺の見える真正面の。ちょっと右に手前に白樺があるんだけど。お客さんが多くてね、ベンチが座れないかな。どうする？どこまで行く？去年はここまでだよ。写真とか撮りたいけどね。そうね、写真撮りたいね。ぐんまちゃん平気？わかんない。こんにちは。あ、落ちた、落ちた。落ちちゃった。ほら。ぐんまちゃん落ちました。落ちました。さて、なんか。ついに手放しました。あ、危ね、危ね。平気？ゆっくり。平気だよ。わあ、超綺麗だよ。
うん、一個ずつ落として。はい、はい、1、2、3、4、オッケー。ここをね、どんどんって横たえて、あ、ういぜー。ナイスキャッチ。慎重にね、行く。そう、そのバランス、積み方のバランスね。ボッカさん大事よ、積み方のバランス。ダメ？ダメ？はい、大丈夫。はい、ありがとう。はい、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 ありがとう。行く、どう、おぜ。おぜはここいる。おぜどう。おぜはこっち。気持ちいいねえ。いいよ。よく、イモリ探すか、イモリ。イモリでもここにはいねえんだよな。ここいるよ。うん。下からここ。ここもいる？いるよ。この子、すごい。でもここダメなんだ、降りちゃう。もうちょっとあっち行くか。全然見えない。全然見えないね。ゆっくりだとここ全然見えないね。見えるとこ行くか。ねえ。いっさ。どうですか、大勢どうですか。笑ってる。発音でいい感じ。